こんにちは、もっちーです。皆さん、お久しぶりですね。今回は、成功しない PT の3つの特徴について話していきますが、はじめに、近況の報告をさせていただきます。で、僕は最近、自費整体をオープンしました。場所は新宿です。で、店内はこんな感じで、いい感じです。で、もし要望とかがあれば、店舗を出す時の初期費用のこととか、まあ、いろいろ解説もできるんで、自費整体に、興味がある人は、このコメントにまた、書いてもらえればと思います。はい、それでは本題に入ります。今回は成功しない PT の特徴3選について話しますが、正直この中で一つでも当てはまるものがある人は成長しにくくなる可能性が高くなります。それだけでなく、間違った考え方とか行動をずっと続けていくことで、周りの人ともどんどん話されていきますし、間違った努力を続けても結果が出にくくなるので、今回話すことを参考にしてください。そんな感じでこのチャンネルでは理学療法士に向けて臨床のスキルアップとか独立開業していくために必要な内容を話していきますので、チャンネル登録を忘れずにお願いします。それでは本題に入ります。成功しない PT の特徴一つ目は素直じゃない人です。この素直というのは自分よりできる人や成功しているアドバイスをそのまま実行できる人のことを言います。あなたはどうでしょう？自分より成功している人やうまくいっている人からのアドバイスをそのまま受け入れて実行できますか？おそらく多くの人は自分の考えとかやり方を突き通して自分よりうまくいっている人のアドバイスを聞かないかもしれません。例を出すと PT として独立開業したい人がいたとします。で、その人が実際に独立開業で成功している人にアドバイスをもらいました。しかし9割以上の人はそのアドバイス通りの行動をしません。どうしても自分の考え方とかこだわりを優先してしまって言われた通りにアドバイスを実行できません。で、ここで注意したいのはこれは言われたことを全部そのままその通りやればうまくいくっていうわけではありません。でもまずは言われた通りにやってそれが本当にうまくいく方法なのか少し変えた方がいいのかっていうのをやっぱ自分でこう考えて判断するっていうのが大切です。というのも独立開業の例で話しますと、ある A さんは独立開業は実力が一番大事だから、この施術の実力をつけるっていうのを最優先にしていたとします。しかし実際に成功している B さんは施術の力はもちろん大事なんですけど、まずは人が来ないと始まらないから集客をすることが大事と言います。で、ここで素直な人であれば、言われた通りに集客をすることに力を入れますが、素直でない人は、こっちの施術の方の腕を磨きます。で、その結果、うまくいきません。なので、もちろんやってみて違うと思ったら、変える必要はあるんですけど、まずはうまくいっている人のアドバイスを、そのまま素直に実行できるってことが大事です。成功しない PT の特徴。二つ目は、物事を疑わない人です。で、これは例を出しますと、膝が痛い人っていうのは、大腿四頭筋が弱くなっている。で、本とか論文で見たら、それが正解と思い込んで、何も疑わない人です。まあでもさっき素直じゃない人は成功しないから、とりあえず言われたことをやれって言ったじゃんって思うかもしれませんが、確かにうまくいっている人のことを、まずは素直にやることは大事です。でもそれをやってみて、正しいか間違ってるかっていうのを判断することが必要になります。で、実際に膝の痛みの例を出しますと、膝が痛い人っていうのは大腿四頭筋が弱いとか臀筋が弱いとか歩行がどうとか、まあ、いろんな情報があると思います。なのでまずはそれを全部試すことが必要です。そうすると本当に効果が出ることと全く効果が出ないものがあります。で、実際に膝が痛い人は内側広筋が弱いっていう論文が多かったりすることもあって、膝が痛い人に筋トレをする人が多いんですけど、まあ僕は膝が痛い人で筋トレをすると治らない人は多いかなと印象です。で、実際に正しいアプローチをすれば、その場で劇的に膝の痛みが減る人は多いんですけど、多くの人ってのは論文に書いてあったりとか、先輩に聞いたからといって効果がないアプローチっていうのをやり続けてます。で、これだと一生成長しないんで、まあ、本とか論文に書いてあることは、本当に目の前の患者さんに当てはまるのかっていうのを、自分でしっかりとこう考える必要があります。ですので、物事を疑わない人っていうのも、うまくいかないことが多いです。成功しない PT の特徴、三つ目は、継続できない人です。で、これは当たり前かもしれませんが、意外とできていない人が多いです。で、もちろん毎日何かを継続するっていうのは大事っていうのはあなたもわかると思うんですけど、一番大事なのは失敗も継続することです。
というのも、多くの人は毎日早起きして勉強するとか、一日何時間勉強するっていうのは継続できます。しかし何かに挑戦したりとか行動したりして失敗した時っていうのは、これをやめてしまう人が多いんです。例えばですが、臨床で新しいアプローチを試して結果が出なかったら、それ以降はあんまり新しいアプローチを試さなくなってしまうんです。まあ分かりやすく言いますと、毎日勉強するとか、毎日何かをするっていうリスクがない継続っていうのはできて当たり前で、それよりも行動して失敗するとか、うまくいかなかったこともやめずに継続するっていうのが大事なんです。で、まあ、これ僕自身にも言いたいことなんですけど、人間っていうのは失敗を恐れやすいんですけど、やっぱ人が成功するには、それまでにどれだけ失敗しながら考えて行動してきたのかっていうのがすごい大事です。で、実際に僕もこの半年ぐらいは失敗することはあまりなく平凡に過ごしてきてしまいました。で、失敗しないっていうのはいいことのように思うかもしれないんですけど、それだけ行動とか挑戦っていうのをしなかったっていうことにもあるので、まあ、僕的には何も成長がない半年だったなって思っちゃいます。まあなんで今後僕はどんどん考えながら行動していこうと思うんで、まああなたもいろいろ挑戦してみてください。そんな感じで今回は成長しない PT の特徴3選という話でした。このチャンネルでは理学療法士に向けて臨床のスキルアップとか独立開業していくために必要な内容を話していくんで、チャンネル登録を忘れずにお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。